ていうか、隣の部屋から黒い悪魔が入ってこないか、警戒心いつもより強めにしとかんといけんかった。ストリノーうわ、本当にミータに入ってきとるんだったらワンチャン入ってくる可能性あるんよね。怖い。いやもう、現代の黒い悪魔は、飛んで当たってきますからね、体に。潔癖症、強迫性障害の梅本にとってはもう絶対無理。そんな生き物。北海道在住の人は、黒い悪魔、見たことないんでしょ。まあ、それはそれで、羨ましくもあるけど、でも俺は寒いの苦手だから、って感じ。寒いの苦手すぎて、うつ症状がめっちゃひどくなるから、絶対に寒いとこはいけないんよね。それこそ無色転生のルーデンスみたい。ルーデンスってすごいよね。自分から寒い地域に行って、自分から行動を起こす。前を向いて進まなきゃって。すごいな。メモには無理だ。寒い日は外に出たくないよ。特にカッパ来とるときとか絶対ね、お風呂も入りたくないの。いやー、冬の時期に風呂キャンとか、風呂キャンっぽくなるのはしょうがないと思う。まあ、別に冬は汗かくわけでもないし。まあでも特に、親が風呂キャン界隈の習慣持っとる人だったらね、結構影響されちゃって自分もなっちゃうみたいなパターンの人おると思うよね、正直。準備フェーズ。あ、待って、まだサイクルフロンティアままになっとるわ。なんで変えたはずなのにな。3、2、1、戦闘開始。よいしょ、変更しましたな。好み紙と化す変化の術。左からも右からも来とるか。おるね。ナイス。まだ熱っ。いける。縁もあ、ば遅れた。あんたの名前を書いてみたよ。なかなか行く。二人まとめて王女に地獄で仲良くしなさい。フラッシュ見えなくなっちゃう。先行だ。食らってます。三途の川を渡り19日の旅が始まるわね。あっちをどここれが地獄のゴードを彼岸が命を食いなさい。ゲームが一旦終わっとった。まあ、インパクトがかかる。地獄まっすぐ行きなさい。まあ、ごめん。逃げるエリア移動。いろんな人から車線通されるね。危ないね。いや、いける。すると、許さない。災いを食らう彼岸の花。奥側行っちゃったけど、そこエリア移動しなきゃダメだね。進行開始。
ち下ろし。マジでインファイトもさ、本当に投げるの時間いるよね。地獄の門は開かれた。梅も一旦スロースターターです。レジギガスです。噛んじゃった。レジギガスって実際に組みやすくない？そうだよ。まあね、もう作業が苦手だけどね。50音の作業が苦手です。美味しいとこばっかり持ってっちゃってるな。申し訳ない。これ取ってきてる？こいつがし。共に地獄へ帰ろう。戦場が整理完了。待って、梅のしか残ってない。そんなのいや、かぶね。やだそれ。ロードスキル余ってない。これしんどいな。これ好き。やばそれ。あいつに打ってもらった。いった。まだいける。これやばいな。同期戦仕掛けよう。有利ポーズから。彼岸花が咲くとき。いや、それ。命があの世へ導かれる。の刀。え物じゃない。100% 信用。無理。準備フェーズ。ワンオンプレイでしょ。無理だったな3、2、梅も1。とカバー早くしてあげたら生き残れてワンチャンあったのかな。これわかんない。これクリア。さよなら。サンズの川を渡るときだ。これで四十九日の旅が始まる。ロドー天輪王のそれ救いなさい。彼岸の地獄の命はあの世へ導かれる。もう逃げ道はない。この紙とか好きが。いやいやいや。エリア。まだいける。あ、待って、ウルトっちゃっ彼岸の花。た。いいよしたつもりが。謎の回復やめて。地獄に落ちなさい。地獄の門は開かれた。新婚の矢。もう逃げ道しっはない。かり積もってるわ。フラッシュ作ったの。解ければいい。先行だ。これ敵のウルトじゃん。惜しい。赤い花びらが揺れている。裏にももう一体おった。おのれ。リベンジ行きましょう。あのせいぜい悔やんだ。誰も私にはかなわないわ。今の私は終わらないわ。いける。
よしよしよし。なんだ、動けない。これ好き。後ろ。決勝フェーズ進行待って、開始。インターセプター。ロードスキル取っちゃったっぽいな。一回変身して、でもこっち通らなきゃダメか。絶対作っちゃう。災いを食らう悲願の花。作っちゃったー。いや、変身。あぶねこれで四十九日の旅が始まるわね。結果同じゃない、このウルトの位置。好み髪とか変化。ナイスー。リベンジ準備成功か。フェーズこっち展開してみようかな、次。1戦闘開始。右から早く来るのか、左から来るか。これ好き。後ろは赤い花びらが揺れている。挟まれてるとダメージ効率えぐいな。許しませんよ。二人まとめて王女ね。地獄で仲良くしなさい。上行くわ。俺は逃げれない。欲しいな。赤い花びらが揺れている。なんで今の私は炎の熱風だ。いろんな半人に見られとった。誰も私にはかなわないわ。閻魔ちゃん、よし。あんたの名前も書いておいて。滅びなさい。この輝きが私の力よ。これ好き。後ろか。やばいかな。そんなの彼岸花が咲くとき、命はあの世へ落ちる。お願いだね。うわ。3人まとめてやる。赤い花びらが揺れている。使いすぎたな。花がよりこ行くわ。三途の川。メッ許さん。ここは通さないわ。好み髪とか苦しさに溶ければいい。変化の術。レイヤーが違う。これだけ新婚のの矢と銀閣ちょっと最赤い花びらが揺れている。後なんでミッドレンジ6分ブレインなんか決勝フェーズ。二人まとめて王女ね。地獄で仲フードす良くしなさい。る前にまだそこ行きたいね。赤い花が咲くとき、よし。命はあの世へ落ちる。これで四十九日の旅が始まるわ。おとなしく王女報道天輪王の御前でやばい。その罪を食いなさい。こいつオンバーしとったな。これ好き。その刀ただものじゃない。あ、けんかった。ビクトリー。
でやられたわ。私は地獄のちゃった。罪と恨みの因縁を断ち切るもの。ビッグヒット切っちゃった。まあでも、実際早く切らんと負けそうではあった。あれしゃあないね。まあ30キルできとったら上々。素晴らしい。十分よ。できてないのどれだ。若干アバターもらったね。若干お腹空いてきた気が。新しいキャラこれもしかして。それがインフェクション専用のキャラか。即買いしたいね。だって、別のページ開いたな。Alright. ウェブページ開いたな。記念の。バグった？大丈夫かな？念のため、調整しよう。マイクテストー。マイクテスト。あ、オッケーオッケー、戻った。危な。これガラテ屋さんとってもよかったかも。ここは、あんたを守るためちょっとワンキャラで行何ってみよ度でも立ち上がるよ。う。めぐみちゃんとってむずそうだったけどね。めぐみちゃんありだったかな。とってけどうしよう。マーダーのパッシブスキル獲得。むずいなぁ。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。なるほどね、これがアクティブスキルか。今の私は炎の熱風だ。スキル使うの早かったか？補給物資が届きました。しちゃうぞ。イグナイト、行くよ。あ、やばいな、それ。電話取りに行っちゃう。同じ考えのおるね。結構おるな、同じ考えの。やばー、それ。補給物資が届きました。いや、早く取った方がいいかも。絶対取る。プロミネンス、フルチャージ完了。今の私は炎の熱風だ。
弾設置完了。重っ。やばいやばいやばい。ちょっとこれ一歩ってやられちゃうな。補給物資が届きました。冷静にポッとで成功。やられちゃったわ。勝手にどうするん。裏面出た。どこのくらいピラー側なっちゃったわ。やべ、間に合わないかも。9、8、7、6、5、4、3、うわ、これ間に合わん。 1。やっちゃった。ポテチなんか食べといて。こっちになっちゃったか。逃がしませんよ。本気を出してエネルギーの結晶化が始まります。ほら。やってんかい。このキャラやばいか、意外と。オッケー、危ねえ。嘘。足が遅くなる。ふざけんな。エネルギーの結晶化が始まります。ほら。面倒やな。はいザコー。それは一旦ザコか。エネルギーの結晶化が始まります。いいよいい。本気を出してそれと使いたいな。サンブリッジ使いたい。いらないデータは全部消しちゃうから最終決戦。はい全てを滅ぼせ。これちょっと一旦逃げるわ。雪みたいに消えちゃえ満天の花。しょうがない。道は足が切り開く。どうするかエネルギーの結晶化が始まります。な。やべ、見えてなかった。ナイス。立ち上れ。10、9、8、7、6、5、4、消えちゃえ3、本気を出して人間気が生存成功。新婚の矢金カムロデイリーのために仕方なくやってるけどね。猫のカゴ。ダメだ、ランダム固定やつね。あ、これ逆にあり。脳死で選んでいける。10、9、8、7、6、5、4、3、2、復帰すりゃ来い。来ないか。だから慣れないときついよ。補給物資はもうそろそろか。
で取る。なんでなんで取ったじゃんそれ。うわ、どれだろう。てか、人間に生き残りたいな。エネルギーの結晶化が始まります。取られるか。最終決戦、すべてを滅ぼせ。最終フェーズか。どこ乗るやろわかんない。こん中入ったか。エネルギーの結晶化が始まります。それや人間。そういう感じで一緒には時計回りに見えてくるのか、これは。エネルギーの結晶化が始まります。おらんねんけど。あー、でもな、ミニマップでわかるかも。わかんなかっ9、8、7、6、侵入成功。た。はい、ナイス。HP めっちゃつけられたな、なんか。どれどれ乗ってかな10、9、大事か。 8、7、6、5、4、色シフル大事。 2、1。来るんじゃね。知らんけどそのうち来るでしょ。お祭りに来るときは武器は持たないで。爆弾設置完了。補給物資が届きました。会えるんだよ。やばい。運休大事。俺来てます。危ないな。補給物資が届きました。やばい。それバグじゃない？だからどこでやられるタイミングだったらわからんけどね。あ、待って、2番取るわ。これ人間に開かれるわ。最終決戦、すべてを滅ぼせ。なるんじゃなかったっけ？よくわからん。エネルギーの結晶化が始まります。本気を出して。人間として復活するカード取ったつもりだったんだけど。
婚のけれども切り刻銀カム全然下がったらんねんな。エネルギーの結晶が始まります。なんか勝手に体する。生き残ったの2人しかおらん。いや、今の当て方うまいわ。10、9、脳死でやってたよね。 7、6、5、4、3、2、1。生存成功。満天の花。いつからこんなゲームになった？誰も望んでないよ、こんなの。飛んでけどれ取ろう。マッティブ大事か。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。これとかドブイね。移動速度大事よ。やば。やばい。でも移動速度下がったのか生存者たちよ、な。いいね。最後の決あ、戦だ。でももう最後の決戦だったわ。あれ、運転しなかった。やばい、その数。さすがに死ぬな。なんでこの生き残ったわけだ。こんな圧倒的な戦力差があるわけ。対戦終了。明らかにプレイヤーによってプレイヤーの育成速度に合わせて成長しとるな。これさ、インフェクションとエーペックスだったらさすがにエーペックスは楽しいけど、それ以外だったらね、こっちの方がいいのかな。今、エーペックスってどうだ？ストーリーノバと比べて、どっちがどうなんだろう。梅のエーペックスやらなくなった理由は、まあ、言わない方がいいか。おてけね。待って待って。リビングに戻って黒い役待ったら、やだな。ベッドの上とかおったらもう、ぶち切れるよ、でも。この配信部屋で寝るしかなくなる。生きるか死ぬかは私が決める。配信部屋にアシラカガモが現れ、現れるってことは、
配信部屋も足高雲によって守られてる可能性がある。好み紙と化す変化の術。ファーストブラッド。いける。これちょっとね、見られた時むずいわ。そんなの赤い花びらが揺れている。もうすぐ行くわ。むずいな、いいファイト仕掛けんの。向こうに行くまでに削られとるもん、大体。歌声上のがは風に詰めすぎなのもあるかもしれんけどね。場所聞こえたよ。むずいな。落ち着いてこっか。ロングレンジの方が今調子がいい。何言ったんだよ。どこがこそれが記憶の残ほら、目の前に戦力差を見つけられたよ、これ。梅もその時ないか。違うかな。一旦。今言い過ぎじゃない？梅物アイデンティティが失われてくる。ファーストチームが20点に到達。インファイトやってた方がいいか。ミッドレンジ。相手の居場所聞こえたよ。まあ今日は初砂ってのもあるんだけど。まあ頭一個だけじゃない。あんなマジで。相手の居場所聞こえたよ。ファーストチームが30点に到達。まあ今日は調子悪いだけ。うどんもうまい。絶対。梅のすぐには絶対的自信がある。風と共にさよなら。達川光雄さんかな。言ったことと結果が逆になる。逆進って呼ばれてるんだけど、相手の居場所聞こえたよ。これも想定します。あ、まあね、こっちはペイント込みで動きを作っとんのよ。味方チーム残り10キル。頑張ったよね。ちょっと変えてみるわ。生きるか死ぬかは私が許せない。好みって何？紙と化す変化の術。風と共にファーストチーム残り5キル。よし。だら味方チーム残り1キル。こっちまずかったか。好き。ビクトリー。梅物いいとこ見せつけられんかったわ。手軽に手を染めた者には私が報いを与える。 MVP 取れんかったし。今日の良かったところ、サイクルフロンティアを平和に過ごした。平和な空間にした。これだけで梅もは存在価値がある。やっぱりなんか梅もは絵が描けて、イラストが描けてライブ 2D モデリングができる。もうそれだけで存在価値がある。素晴らしい存在よ。自己肯定感増してこう。打ち合いうまいやつなんていくらでもおるはず。数えとったらキリないんだから。
気楽に行こうぜ。梅もには梅もの存在価値がある。それだけでいいじゃん。人より下手だからって見る価値なしって思われるのが、もうそんなのね、どうやっていい。勝手に思うだけで思われるのは仕方ないけど、その人の育ってきた価値観にもよるからな。下手な人は見る価値なしって判断する人は。また翻訳しんどるやん。なんで？なんかのその時かぶっとるよな、絶対。シフトをよく使うから、シフトコントロールよく使うから、なんかその辺かぶってんのかな。生きるか死ぬかは私が決める。マイクテスト。生きとるか。準備フェーズ。3、2、お店かけて。戦闘開始。何だ。好み紙とかす変化の何術。だ。ポンコちゃん。VTuber の始祖。ポンコちゃん。地獄に落ちなさい。味はどうですか？これしきああ、裏来とる。あ、どうする。おらんね。どこ行ったんだ。でした。待ち構えとったのにね。いける。二人まとめて王女に地獄で仲良くしうわ、それ当てんのむずいな。これしきこれしかない。ここは通さないわ。おかしいな。やっとるやろ。お待たせいたしました。この立ち回りで負ける？許せない。こんなことあってはならない。困りものね。なんか今赤い花びらが苦しさ冷えてで溶ければいい。虫入ってきたからもしかしてもうやだな、集中できんぞ。効かないよ。この上もにインファイトを仕掛けてくる。次のせいで間違いやりまとめてるさ。おい、3三途年のと来るよ。川を渡る時だよ。これ好き。うわー、今日いまいちだな。いける。黄色い箱。これで四十九日の旅。赤い花びらが揺れている。車でやりきれんこのグダグダ感。ここで終おわりとなしく養ますように。生しなさい。世界に平和をもたらします。視界制花御が進行開始。決勝三途フェーズ。の川。決勝来た。ペイントバブルショット。探してあげよう。あ、ナイス温存。そんなのただかないよ今設置スキル使ってからよかったかな。一発ぐらい取れたと思うんだよね。設置スキ
キル。ラストライダーに詰められても。ナイスナイス。下におるな。こいつか。挟み込もうぜ、こいつ。しがんだね。ナイス。命はあのように導かれる。やっぱ2人一緒に戦えば何も怖いものない。マミさん状態。この身神と化す変化の術。準備フェーズ。3、2、1、戦闘開始。やばめっちゃいける。そう、さよなら。けどマジか。ナイス。やばい、ダメージが二人ナイのス。地獄で赤い花びらが揺れている。しばく。ほら、毒いきやがった。あんまりやっぱりここで戦うべきじゃないのか。これが地獄のあ、それまずいね。いける。これで足止め。減速ボムインターセプター。これ好き。悲願命はあのように導かれる。お待たせいたしました。赤い花びらが揺れている。まあでも相打ちか。相打ちという概念あるんじゃね、やっぱり。まあそこから相打ち持ってきたのもでかい。ピティ2人あったもん。2人か3人。二人まとめて王女に地獄で仲良くしなさい。過ちただし共に地獄へ帰ろう。サンズの川を渡り、これで四十九日の旅が始まるわ。あ、それ展開中か。その奇妙なダンス。もうちょっとないよね。この身神と化すそんな次のせいでマリン王の御前で決勝フェーズ。埋める？待って、ソードスケール取っちゃったわ。やばいな、それ。悲願なんか落ち命はあの世へ導かれる。これが地獄への地獄の門は開かれた。た。あわ、行くぜ。もう逃げ道はない。ナイス。もう一人。どこだ？もう一人か。有利ポジから行っちゃいますか。綾のなんとなくかかろう。共に地獄へ帰ろう。おとなしく王女地獄の門は開かれた。美味しいとこだけ持っていくという。準備フェーズ。すまない。
そんなつもりはなかったんじゃん。まあでも一人温存して打ち込める1と戦闘取開始った方がいいよね。ここ見とく。まだいける。花の薬で送るよ。どうすんのしてるか。効かないよ。ない。あ、やられてる。挟まれる。これが地獄への手形。火が再び灯った。もっとやったよね。このせい。二人まとめて王女ね。地獄で仲良くしなさい。彼岸の刀ただものじゃない。削られてきた。いける。おとなしく往生しなさい。強そう。あやのあれ、この角度微妙かも。共に地エ獄へリア帰ろう上がってるし。二人まとめて王女ね。地獄でサンズの川を渡るとき足遅くなるね、これ。こういう時梅も動かん方がいいよね。溶ければいい。これでは特に動く。いける。進行開始減速ボム。フラゴンねえかもね、ああいう風ようなる。風来ボム。強制解除。こせいたしましたれ敵のや。その奇妙なダンスもうちょっと見てた梅も不安よな。見せて動きます。ナイス。旅が始まるわけ。命はあのようなんか、2分の動きの方がトラッキングうまくいってね。これ好き。ナイス。おあ、でも温存した。あ、やばい、これ。いける。こいつがダメージレートの邪魔をした。ソーダを手に入れの御前でその罪を食いなさい。ロードスキル、2人とも夢のそんなの効かないよ。ナイス味方。だぜ。ただものじゃない。沈黙ですこれが本館の M4A1 完備点まさかの。あ、それコションじゃないかも。どこで戦うの？ビクトリーまあ惜しかった。運命のあ、インストって何ねこれで。マジか。全部燃やし尽くすのが私の役目。でも楽しい。次満足キルできたら終わろう。同率じゃん。同率1位。チームアリーナが一番微妙だった。いや、一番微妙なのはやっぱインフェクションか。あれに勝るものはね。まあ、チーズできてる時が一番楽しいけどね。
現代の黒い役もめっちゃでかかったなあれ。もうめちゃくちゃ叫びまくっとったもんね。もう叫びどころか方向みたいな感じでね、うわーっつって。いやー、シルバーに戻ってきてほしさがあるけどなー。いや、これは戻ってきてほしい。てか、緊急で、やっぱり、エアコンの排水じゃない。排気口か。塞いだ方がいいかも。監督にね、排気口のキャップ、封鎖するキャップね、送ってもらっとるよね。まだつけれてなくて、いっつも忘れちゃうよね。そう。出るときついでにつけなきゃって思うんだけど。さすがに緊急でつけとかんと、やばい。この状況。まあ、X でさ、現代の悪魔と格闘中で配信送りますっていう一報は入れといたんだけど、髪とか X みんなが梅物をツイッチフォローしとるわけじゃないから。ファーストブラッドがうごめき出したみたいなら払うしかないね。梅物配信始めたツイッチとか知るわけ。いける。赤い花びらが揺れている。私の歌声届けちゃうよ。歌声は風に乗って違う。相手の居場所聞こえたよ。邪魔しないで、いつもね、落ち着く間もなくタイム合わせとるから、それで当てられてないかも。オーブを覗いとる時間長めにとって合わせる。ナイス。相手の居場所聞こえたよ。いや、まあ、当てるだけ当てるけど、手に当てて一緒狙う。足。ナイス。始末した。相手の居場所聞こうわえたよ。このパターンね。ファーストチームが20点に到達。ボールね。相手の居場所聞こえたよ。おらんね。消えた。邪魔しないで。ごめん。天才を名刺すぎた。でもくせに。聞こえたよ。足の裏が痛い。鉄の痛みを抑えるために足を貸しとったら、足の負担が。歌声は風に乗って私のとこには来ないでな。相手の居場所聞こえたよ。ファーストチームが30点に到達。ナイス。始末した。
X マイのさ、オンバットちゃんかわいいよ。っていう。おっ手がつけられるのやばい。邪魔しないで。動いてるからね、つけられるっていう謎の違い。最後まで頑張ったよね。いや、これは気のせいか。ナイスリベンジ。どこで狙ってた？キル取れるこれ。味方チーム残り10キル。始末した。対戦士が逆にダメになってるかも。相手の居場所聞こえたよ。いや、これ満足キルできないわ。味方チーム残り5キル。アシスト味にしか方チームなってないこれ。残り1キル。キル取れてないわ。ビクトリー。耐久パーの調子悪いよね。これからずっと勝ち続けちゃうかも。やば、5キロもできなかった。今一瞬見たけど。ひどいもんじゃ、これ。あ、楽しめればそれでいいよ。うん、もはや。てか、もう脳が限界かも。寝不足だし。さすがに、一旦。月曜日からもうすぐポケモンスリープ3周年記念イベント始まる。再来週から本格的に3周年記念イベントが。月曜日ね、若草本島帰った方がいいのかなっても思ったけど。トープ洞窟行くかも。睡眠タイプに関係なく出現ってあったから、梅ロがその厳選したいポケモンがトープ洞窟に多くいて、トープ洞窟しかないかなって感じ。ねえ、普通のウパーとパルデアウパーとヨーギラス厳選したいから、3体ともトープ洞窟なんだよね。出てくるの。あ、待って、取られたか。めぐみちゃんと。この絵にしはすでに定められております。じゃあ、ミッドレンジキャラかのインファイトかな。ミッドレンジが一番いいんだよな、今日は。これで調子を見極めていくという。ファーストブラッド。こぼれ落ちて泥となり、この距離なんだよ。誰も先へのなんだって。水水は当たってられる。適当に狙いすぎか、これ。これ打開されそうじゃない？万物に恵みダルコンビクトレー。物量で押されてる。残花を待裏取られてるね。ファーストチームが20点に到達。むずい。手に逆らうに必ず人の報いを
花影はカバー遅れた。重なりでした。ナイス。ファーストチームが30点にこぼれ落ちて泥花影は重なり追いつか。レイズが追いつか。雲を開いてナイス。日は現れる。守ってました。リスキルされないように守ってました。すべてのやばいなぁ。切りブラックナイトル。味方チーム残り10キル。万物の恵みすべての切りやばい。味方チーム花影が交わる重なり動かん方がいいよね。忘れだった。味方チーム残り1キル。よしよー。ビクトリー。ちょっとして終わっていいわ。これで。やだわらわこそがー。頭もよく死んこのだな。春に咲き誇る花なり。 MVP も取れたことだし、頑張っていきたいなと思います。見てくださってありがとうございました。じゃあね、黒い悪魔と格闘して遅くなっちゃいました。これ寝るのも遅くなっちゃうよね。そんなの出てくると。ってな感じでしょうか。では、メモこの辺で終わっていきたいと思います。また次の配信でお会いしましょう。おつみのでした。バイバーイ。